どうも、どうもこんにちは、麦塚です。今日はペナントやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。こんな感じでございまして、ね、なんでいないの？あ、なんかよくわかんないけど、はい。やっていきましょう。よろしくお願いいたします。純正にしたいみたいなのがあるので、尾形さんは出させていただきます。すいません、最初からいる選手なんで出させていただきます。田中はいたよね。あとは、誰出せる？店か。店は別にちょっといいかな。一人で。はい、お二人。まあ、上の方には多分行かないだろうね。多分ね。ああ、負けだったけどね。負けだったけどね、いいんだけどね。ちょっと、ゲリゾロとめっちゃ期待できるんだけど、パワープロ内だった意味だね。雨すげえのよ。マジで。土砂降りだぞ、今。さっき予報見たら、80ミリって書いてたね。80ミリってどういうことって思うよね。人留めさん良さそう。森君。森さんね、強いんだよ。そう、この中だったらね、まず森さんの方が一番いいと思う。上川端さんいいね。上川端さん、そんなにエラーするかな。あれ、ニラさんもいいよ。俺、前回もらったんだけど、ニラさん。マジでいいね。まあ、今のところそんなにかな。あと、松原さんと、川合さんね。オッケー。決まり。これはね、森さんできます。森さん強いから。まあ、松原さん人気でしょうね。はい。森さん残ってなかったまあ、岡留さんもあり、北浦さん。あ、北浦さんいるじゃん。北浦さん、もう、韮澤さんもいいな。普通に強い。彼ね、普通に強くなるの。これから。もう、前回使ってもらった。山に北浦さん。残ってくれたら、ニラサーさんダメかー。いや、取るよ。正直。これ、取らなきゃいけないもん。ほんま、全然宮城さんでいいんだよな。ロマン求めるんだったら、その、山本さんもあり。まあでも、即戦力だよな、欲しいのは。まあ、即戦力欲しいよね。あ、でも、直江さんいいな。年齢的には。直江さんにするか。直江さん取りまーす。はい、いただきます。どうもありがとうございます。店の代わりになりますね。ドロー普通やっていきましょう。はい、ございまして、高見沢海道です。海道、俺は何やっても死ねないんだ。あ、お、足立さん、お初にお目にかかります。18歳で社会人って、すごいね。あ、松岡健さん。松平健さん初めてだな。全然知らない。この辺の選手マジで知らないんだよね。ちょっとみんな見てる人いたら誰か教えてほしい。はい、お願いします。押してこ、はい。最近ね、操作覚えたんですよ。2作目なんでね、もう。まあまあまあ、ピッチャーかな。さすがにピッチャーかな。あんまりいないね。怪物、あ、でも怪物か。怪物組み系はいるから、まあ、ダメだったら木本にしよう。とりあえずピッチャーとこだね、これは。さすがに、先生、松平健さんじゃなくてもいいと思うんだよな。足立さんじゃない？やっぱ先発でしょ、取るなら。足立さんめっちゃ競合するやん。めっちゃ競合するやん。てか、落合さんいなかった、今。取れなかった。おっしゃ、いいね、いいね、いいね。二の田さんとかもおるやん。見たかったなぁ。木本取られてる？あれ？木本あれ？木本じゃなかった？あれ？ああ、木本だよね。怪物くんだよね。怪物くんみーけ。オッケー、怪物しましょう。残ってれば、さっきのミート高い子、船津くん、18歳でしょ？めっちゃいいじゃん。で、まあ、野手ばっか取ってもね、ある程度今野手は安定してるし、あ、まあ、安定もちろんしてないんだけど、してるんだけどしてない。なんか、ごめんなさい、なんかよくわかんないけど。まあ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 、年齢若めの選手を少し抑えつつ、そうだね、下山確かコントロール一番高いもんね。下山、あとは変化球が良さそうな人。長田ね。赤いキーじゃん、赤いキー取ろう。まあ、こんぐらいかな。コングラチュエーション。
おめでとう、これであなたたちもみたいな感じでできる。まあ、キャッチャーも浅井くん悪くない。ソロ積極守備、キャッチャー E の出現頻度減らしてほしいんだよな普通にマジで。まあ野手はもういいかな、来年に期待みたいなところはありますよね。その抑えだね、問題は抑えどうするかなんだよなぐらいでございます。一旦これで終わりでしょう。はい、足立さん悪くない、もう1年目から行かせよう。木本低めの打球をローボールヒッターか。へえ、さすが怪物くん悪くないね。クラッツ打撃センスが低い新人入れ、3位、4位、下山リリース丸、コントロール持ってます。伸び F がどうかな。ね、でも何も書いてないからいいかな。赤いけナックルカーブが売りだけど失投が入ります。まあ、一発持ちですね。津川縦スラがいいです。ピンチに強いらしいです。浅い、積極守備持ちは確定です。はい、キャッチャーいい、確定かい、使いでーなー。浜田、あ、低め持ってる。おろ、俺たちの FA、 俺たちの FA です。今回はね、あれ欲しい、抑えが欲しい。普通にそこそこ使えそうな野手と抑えが欲しい。はい、もうそれだけです、私のお要望は。抑えをください、抑えをどうぞ、抑えを。ウォーカー、ウォーカー、ウォーカー、クリカーって感じですよね。今年いるのかな、ウォーカーさん。どうなんだろうね、オースティンさん。オースティンさん強いね。カイドも気がしにくくて、それから G か。さすがに多分これすぐ怪我するな。ポランコさん2割6分ついても、怪我すぎる人ね、高い人取りたくないんだよね。めっちゃ怪我するからどうせ。サイスミートさんね。いいんだよな。サンタナさん。サンタナさんはね、うん、強いよ。でもね、ある日突然使えなくなるから、できれば取りたくない。ソンチャンフォーさん、行く？とりあえず抑えで固定する？抑えがいないのよ、普通に。だから抑えは欲しい。あとなんか転生の人とかいれば。竹翔さん、切られてるわ、首。強気だね、ノイジー。ノイジーの意地かな。1億5000万。そのままで言うの。T ブースも普通に能力強いね。コメトさんいいな。ダメだかな。これ自分の若手優先しちゃうの。コルニエル、161キロ。メンデス。いや、物販です。アモイネロさんいた。はい、神。はい、神。はい、どうもありがとうございます。ヨタさん、覚醒してるね。まあ、覚醒してるねって言ってたけなんだけど。ライデル・マルティネス。なんで、こう、このさ、このぐらいの選手がさ、帰国予定とかで飛んでるんだろうね。クビになってるじゃないの。帰国予定だから誰でも交渉できるよってだけか。やっぱ外国人選手は使わないとね。使えるなら使いましょうよ。ペテーニョ。ペテーニョね。うん、いいよ。ツモリさんいいんじゃない、取ってみようよ。いや、クビになりすぎじゃない、割と、なんか知名度があるよ。知名度ってなんか申し訳ない。有名な選手。なんか、結構クビになってるね、今年。やっぱ理想だよ。俺たちの FA だもんね。テイルマン。ああ、もう、絶対、やめよう。でも、強いな。コンちゃん方さんより多分こっちの方がいいな。ごめん。コンちゃん方さん、また飛ばないわ。だって今、音出てたもんね、コンちゃん方さん。ごめん！コンちゃん方さん。多分いいんだろうけど。あ、もう、怪我しに来た F か。ああ、もう、怪我しに来た考えたら、じゃあ二人取るか。取っとこう。取っといてどっちかいい方使おう。あ、待って。白木さん使えるよ。白木さん。あれ、いなかった今、白木さん。あれ今、白木さん、クビになってなかった。あれ、気のせいか。俺の幻覚か。なんか俺の幻覚みたい。片野さんよ、さっき。1年目でクビになったんだ。怖いそうだね。細川さん。いた、白木さん。白木さんね、強い。強くなる、将来。まあ、覚醒すれば話だけどね。あいうえを。まあ、ぐらいかな。
いいね。なんかドラフトで取ったような感じになってきてるな。あ、カガ、カガ補強されちゃった。カガ。まあいいや、頑張ってカ。はい、44勝です。前回よりすごくない？15勝のプラスだよ。嬉しいね。逆にまああんだけ補強して僕は15勝しかプラスにできなかったんですけどね。カオチノリノリだったけど、ノリノリで 5.1 よ。あんまりないね。カナダさん 4.04、 5勝13敗、5勝もできた、素晴らしい。ね、モイネロッチ 2.97。 あー神ー。岩松 2.03、アダルさん 4.64、 赤松 3.35。 ノリノリだったんだよ。ナオエさんがね入ってたんです。こういう形でした。はい、あのぐらいかな。あと別に先発、あー北原さんも先発だったね。だから本来の先発だけでいくとこんな感じ。ただまあノリノリだったとかの関係で、まあ、あのちょこちょこ使ってあげてましたよっていうぐらいでございまして、来年はモイネロさん、金田さん、北浦さん、足立さん、ここまではもう確定でいきましょう。はい、でカスティーヨはボロボロでした。はい、中継ぎ陣赤池、はい、33号、肩の 6.56、 惜しかった。いい感じだったね、途中まで。そこで感じだったよ。マドマさん 4.76、 26ホールド、素晴らしい。津川 2.84、 橋本さん 7.51、 途中までねめっちゃ良かったんよ。打たれたね。ヘルマン 3.89、 球種限界とかあるんだ。へえ、これこのまま来年もやっています。ソフィさん 3.86、 曲げる回かな、そろそろ。ライジェルマルチです。神、ただの神。逆に今うちのクルース44勝だから、その時点で大体金だね。片柳いいね。早熟だからってのはあるけど、この成長っぷりもう素晴らしい。このまま頑張ってくれ。早熟っつってもさ、19歳だからまだまだいけるしな。カウエン 3.39、 3.3、 3割3分5厘、素晴らしい。モルコク2割4分2厘、まあいいんじゃない、全然。富永2割5分7厘、19本。蓄積疲労たまりにくいんだ。4番で頼みます。あの阪神からトレートでもらいました。見ればわかると思います。ちょこちょこヒット減ってると思います。あの朝3人オープン戦の時に3人のトレートでもらいました。キャッチャー確保、木本。いや神強っ。早熟なんだ。早熟だけど全然強いね。いいね。鴨本蓄積疲労がたまりやすいんだ。で浅井さん、浅井さんで覚醒したんですよ。はい、で広岡さん、まあほんとね、ポジションはね、サードが補強したいなって感じですね。まあ、そこが今の一番の課題かなって感じでございます。はい、どうも。あー、飛ばしちゃった。誰かベースライン取ってた。間違えてボス持った。誰か、強ー、ホークス勢強ー。だからなんで三森さんは俺の時には全然やってくれなかったのに。あ、トンチャンホーさん、最多セーブ取ってんの。いや、俺の目はちょっと見間違えてたから。まあ、私のベストラインはいませんでした。はい、な感じでございました。また皆様次回の動画でお会いしましょう。またね、バイバイ。もうライジェルマルチネスは逃しません。バイバーイ。